世界の盗塁王の異名を持つ福本豊がヤバすぎた。通算盗塁数は1063。1972年のシーズンでは106盗塁でシーズン盗塁数の日本記録。さらに14年連続シーズン50盗塁の金字塔も立てている。とんでもない数字だ。ヤバすぎるでしょ。